いつまでやってますか？高いの会議でやってます。もう一回確かにそうわけないじゃないですか。
有限。行った時点でやばいと思う。上りから有限。茶色っぽい感じの微妙なコースに離れていったような縦に長いっすな。座りが悪い。親も丸太やっぱりラグビーだよな。10発ぐらいにつながる。タイミングだとすごい綺麗に見えるよな。野菜はもう悪いタイミングを本当にずっと言ってましたね。裏テーマの消しゴムなんですよ。隠そう隠そう。いいとも見せながら。
仙人じゃないと思ったね。親分も仙人来るかって言われて絶対やんねえよなと思った。人を信じちゃダメなんですよ。
見えた方か。